はい、皆さんこんにちは、ワンダリングリビッシュです。三国志13パワーアップキットの続きプレイしていきましょう。まあ、超運でプレイをしているんですが、今回はですね、やっぱりもう一人奥さんが欲しい、まあ、そういうことからですね、はるばる漢中にまで嫁探しにやってきました。では早速ですね、お嫁さん候補を探しに行きましょう。まあ、これほど楽しいのはないな。で、自分の配下にはひたすらに働いてもらいましょう。報告します。大井ちゃん。おお、なかなか声は厳しめの声だな。以後よし、以後はじめまして。よろしくな。お初に会えて嬉しく思う。いきなりここで絆が生まれている、どういうこと？今日は、今日はあなたに会いに来ました。申し訳ございません。マジか。王妃の元を去るしかないな。となるとひたすらにあれだな、名品で釣っていくしかないわけだな。あとは宴会ね。まあ毎回王位が来てくれれば一番いいんだけどね。来てくれないかもしれないからな。おお、来てくれた。失礼します。徴兵、徴兵。報告します。あとは大井ちゃんのところに行って、何用でございましょう。いや、論議をしたいんですよ、あなたと。断られるか。お断りします。結構断ってくるね。そしたら一回去って訪問で、違う、名品購入でひたすら酒を買っていきましょう。ちょっと高くつくけどね。で宴会。大井ちゃん酒好きだから結構来てくれんじゃないかな。報告します。顔を見たくなってな。来てくれない。そしたら、まあ、ここは時間ももったいないので、もうひたすらに名品を名品を使って宴会を開いていきましょう。まあ、酒は残しておきたいので、最後はね。金に物を言わせましょう。失礼。代わり、顔を。こんにちは。邪魔。ごめん。失礼。ありがたい。これで大井ちゃんまだ25か。何用でございましょう。また断られるか。お断りします。結構な確率で断ってくるよな。したらちょっと酒を一杯。お、いや軽いな。軽いよ。非常に軽い。ありがとうとかって軽く言われましたけど、どうされましたか？マジかよ。申し訳ございません。結構断ってくるね、多いわ。
忙しいのかな。まあ、それはさておきだ。そしたらちょっと酒場にでも行って談話でもしてみるか。副案があるのだが。いないね。そしたらまた宴会でも開きましょう。今回は金で。大井ちゃんが来てくれればラッキーって感じだな。いないね。ごめん。名品で酒があればねいいんですけど、いざって時に酒がないと困るからな。今日はどうされましたか。申し訳ございません。そう、また酒を送るか。じゃあ、交換状態になっている。72まで来たか。よし、あと1回だな。さあ、ここは宴会を金で開いて大井ちゃんが来てくれることを祈りましょう。大井来い。いないね。むさ苦しい宴会だな。なんでね、誘われて論議するのになんで断られるんだよ。これ毎回思うんですけど、笑わしてくれるよな。お、酒が入った。よし、そしたらこれで大井ちゃんのところに行って、今日はどうされましたか。論議は受けてくれないんでしょ。申し訳ございません。そんなさ、しゃっちょこばらないでよ。これで絆が生まれるはずだ。さあ、依頼を引き受けましょう。西北。さあ、では早速行きましょう。西北地方の探索か。さあ、行こう。これは調査をすればいいのかな。調査。やるぞ。運よく会えればいいけどね、本当に。もしや貴殿は大井殿のお知り合いでは。いや、なんでわかるんだよ、これだけで。さあ、では戻りましょう。簡単な任務だ。報告します。さあ、行こう。絆が生まれたらさすがに断られないだろう、論議も。絆が生まれてなお断られるとかだともう話にならない。よし、芽生えたので、あとはひたすらこれを高めていくだけだな。今日はどうされましたか。まずは論議です。マジかよ。絆があっても断られるってどういうこと。
申し上げます。長子龍申し上げます。まずは同志に迎え入れましょう。さあ長兵、長兵、報告します。やはり同志になることはできません。日を改めましょう。そしたらまた宴会でも開きますか。金はあるんで。変わりない。変わりないか。酒を買いましょう。またで宴会名品。大井ちゃん失礼します。顔を見たく。顔を見よき。邪魔。ごめん。変わりない。会えて嬉しいぞ。ありがとうよ。絆が成立しているね。勝手にどんどん絆の輪が広がってってるけど、絆の輪だな、絆の輪。何用でございましょう。いろいろお話したいんですよ。申し上げます。まだ断るかい。申し上げます。長子龍申し上げます。まあ説得に説得を重ねましょう。報告します。やるぞ。ね、申し訳ございません。まあ、そうだよね。報告します。どうされましたか。いや、お酒でも飲んでもらいたいなと思って。あ、嬉しい。酸か。絆強化したぞ。大親友になったんで、まだまだ足りないかな、そういう意味だと。勧誘ちょっとしてみよう。申し上げます。長子龍申し上げます。さあゲアそうしてくれ。俺と共にだ。お断りします。ださあまた酒を探すか。じゃあはいくらあっても大井ちゃんを口説くにはこと足りないからな。報告します。お、あるね。ついでにどうだ、今後のためにこの写本も買っとこう。で訪問大井。何用でございましょう。いやまた一緒にさ飲みましょうよ。
ありがとう。よし、絆をさらに強化したぞ。もう一段階強化しなきゃいけないから、また酒がいるな。まだ断るかな、絆100なのに。すごいよな、絆100で断るって。そしたらちょっと、長安あたりに行って、酒を買いに行きましょう。なんかお酒ぐらいどこでもすぐ買わせてよって感じもしますけどね。ギャー、売ってないか。そうなると他近く、漢中の近くだとどこだ。武都。さあ行こう。報告します。酒ないね。酒が買えるところないかな。あんまり遠くに行くとね、またちょっと面倒なんで、近場で。さあ行こう。変わりないか。報告します。紙幣の最大枠を上げていきましょう。報告します。さあ常用は、名品、お酒ないね。そしたらそろそろ漢中に戻るか。もう一年ぐらい巡っときます。そしたらとはいえこれ以上離れるとめんどくさいな。常用に行くか。さあ行こう。なんかだいぶ曹操とかがね、この女の子にうつつを抜かしてる間に勢力を伸ばしてきてる感があるけど。薬か。薬は今まで一度も持ってないんで薬は買いましょう。ちなみに今の勢力図どうなってるかっていうと、こんな感じだ。曹操、袁紹、あとは孫策、劉表、まあこの辺りですね。そしたら永安経由で漢中に戻っておいちゃんの元に行きましょう。さあ行こう。金がちょっと不足してきてるな。紙幣最大をやりすぎましたね。報告します。そしたら次はここに移動して漢中に戻りましょう。さあ行こう。強奪。報告します。待て待て、せっかく甲州の近く通るなら甲州にも行っていきましょうか。さあ行こう。
名品ないね。お酒が欲しいんだけどな。さあ行こう。名品、酒は壺。壺じゃないんだよな。お酒なんだよね今。売ってない時は売ってないね。お酒一つ。館中に戻りましょう。さあ行こう。いや。ああ酒が売ってない。何用でございましょう。お、書物興味もあるんじゃん。じゃあこれあげるよ。ありがとう。結婚申し込みます。大井殿、それがしにとって我らの出会いは生涯最大の幸いだ。いやー、大井ちゃんが自分の妻になってくれましたね。ふう。さあこれでめでたく王位も。さすがに。何用でございましょう。さすがにだけど、まず論議には応じるだろう。申し上げ。マジかよ。結婚してるのに論議を断られるってどういうこと？まあ、勧誘してみよう。じゃあ申し上げる。中勤に励みます。お、やった。同志には入ってくれたね。おいちゃんいいね。でもう一人お嫁さんもらえるんで、今回お嫁さん企画にしましょう。お嫁さん企画というわけで、他配偶者がいない可愛い子ちゃん、ここはねもう孫作周囲にそのままあげましょう。46歳か。46歳じゃなければな。彼女は7品館劉備か。どこにいる？近いな。で、酒の興味はないってのはきついな。宝物の興味は丸か。なるほど。いや、なんか可愛いな。武具の興味があるんだな。よし。馬運力ちゃんのところに行くか。いやー悩むなー。なんだこの楽しい瞬間。いやバウンロクちゃん16歳か。最高だな。あ、朝鮮はでもあれだ、呂布がいなくなったから配偶者がいなくなってる。樹春にいるんだ。いや、朝鮮ちゃんにしよう。朝鮮ちゃんに決まってる。朝鮮のところに行け。うん、ダッシュで行きましょう。ダッシュで。移動だ。さあ行こう。ちょっと金を強奪で大量に奪い取っといてもらわないと。強奪だ。強奪で金を手に入れてこい。劉備のところから強奪ですね。報告します。お初にお。
強奪、1に強奪、2に強奪だな。もう強奪の限りを尽くしましょう。報告します。んで酒場、違う、もう挑戦。どうされましたか。論議申し上げます。すみません、え、お断りします。マジかよ、誰かの元にいるの今。あら、ありがとう。交換状態になったでしょう。で談話しましょう。で手っ取り早く名品購入で宝物を買っていきましょう。よく来てくださいました。申し訳ありません。断られるよね。まあそれはいいよ。ちょっと指示を仰ぐか。気力何はともあれ金だ。金で朝鮮の欲しがるものを買いましょう。指示でどんくらい交換が上がるかだな。結構時間使うんで、やっぱり手っ取り早いのは5だけか。どうされましたか。そう、嬉しいわ。名品購入、金は惜しまん。挑戦のためならちょっと兼業あたりに買い出しに行きましょう。買い出しに、報告します。子供が全然生まれないんだよな。愛を育んでるはずなんだけど。いや、まあろくなもん打てねえな。もう1年以上居録に帰ってないけど、その間に嫁を2人も連れて帰るっていうね。さあ行こう。すみません、お断りします。そしたら一度宴会で、できればここで朝鮮が来てほしいんだよな。朝鮮来い。どうも、はじめまして。来ないよね。しょうがない、朝鮮のためだ。ここはまた貢ぎましょう。あら、ありがとう。で、朝鮮の願いは何？探検を俗に呼ばれた高領にいるのね。じゃあ、俗をたやすく成敗していきましょう。さあ、行こう。ついでに酒か何か買ってくればなおよし。名品購入、宝物で、調査しましょう。賊が潜んでるはずだ。やるぞ。ここではないのか。
考慮調査したからここにいるはずだぞ。お、いたな。さあ一騎打ち、成敗しよう。60か。相手の武力60でこの107の超運に挑むとは。崩し必殺、防御防御攻撃。さあ挑戦に返しに行きましょう。報告します。報告します。さあ行こう。呂布が滅んでくれたことによってこんなにも嬉しい誤算が起きるとは思わなかったな。報告します。よし、これで絆が生まれた。いやー、朝鮮ちゃんかわいいなー。そしたら早速朝鮮ちゃんの元に行きましょう。これは遠路はるばる申し上げます。申し訳ない。論議は断られるっていうね、このパターン。まあいいや。嬉しいわ。さあ絆を強化して、まあ、物を送らないと絆が強化できないっていうのもね、変な話ではありますけど。まあ勧誘を変えましょう。超支流申し上げます。申し訳ありません。まあそうだよね、さっきの大井ちゃんの件でよくわかってるよ。では朝鮮の元に行きましょう。よく来てくださいました。嬉しいわ。よし、絆強化されたぞ。もう一回酒が欲しいな。もう一回酒があれば朝鮮と夫婦になれる。酒がな、酒が欲しい。売ってるところはないのか。ちょっと城南に行きますか。さあ行こう。まあ、この辺りは結構その都市が集中してるので、まあ比較的手に入れやすいかなって感じはしますけどね、名品も。ただやっぱり月が変わらないと新しいのは入ってこないかな。さあ行こう。この辺りはもう完全に曹操のテリトリーですね。宝物を手に入れたので、さあ行こう。行きましょう。どうされましたか？
あら、ありがとう。さあ、結婚申し込みましょう。あとはこれで子供が生まれるのを待つだけだな。朝鮮を第一の妻にしよう。で、火力ちゃんは第三、大井ちゃんが第二。いやー、非常に満足度の高い回になりましたね、今回は。では、もう何年ぶりだろう、久々に巨録に帰りましょう。で、手勢の訓練とかも全くやってませんでしたからね。報告します。さあ、もう次からは暴れ回りましょう。武名が今1000ですが、これを4000まで上げなきゃいけないので、結構先は長い。では本拠地の回収をしていきましょうか。よくお挙げくださいました。報告します。ちなみに訪問で火力ちゃんのところ行くとどういうことが起きるんだろう。よくお入りくださいました。論議申し上げ、士官の誘いなどいらん。我々は趙雲様の生き方に共感し、ここに集いました。そうか、何年も家を空けて新しいお嫁さんを探すような、そんな生き方に若者たちが共感してくれたのか、非常にありがたいですね。これは はい、というわけで、ちょっと時間もいい時間になりましたので、今回はここまでにしてですね、次回いよいよ本格的に武名を高めていくところをプレイしていければいいかなというふうに思っています。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。